本日は今年の偕楽園梅まつりの梅の様子をお届けいたします。偕楽園は茨城県水戸市にある日本庭園です。国の史跡および名勝に指定されています。指定名勝は時和公園です。伝統的に岡山県岡山市の後楽園や石川県金沢市の兼六園と並んで日本三名園の一つに数えられています。水戸の梅まつりはおよそ100品種3000本の梅が咲き誇り、さまざまな品種の梅があることで長期間にわたって梅の花を鑑賞することができます。祭り期間中には日本全国の梅酒を飲み比べすることができる梅酒祭り、キャンドルライトアップによる幻想的な空間に包まれる夜梅祭りなど多くのイベントが開催されます。今年はコロナ対策でイベントのほとんどが中止となりましたが、来年以降また例年通りの開催が期待されています。